大強院来ました。時間はですね4時20分前です。お庭は5時まで見れるということですけれども、だいぶ日がかけてきましたのでね、ちょっと色づきは確認してサクッとビール飲んで帰りたいと思います。ラスト嵐山です。ではレッツゴー。